が広く取れるんですね、これね。ファーラックって、このチンニングが気に入って買ったんですけどね、チンニングバーが気に入ってですね。バーが広く持てるから、いいですね、これね、やっぱりね。まあ、LBG も懸垂やる人多いからですね、これいろんな持ち幅でやれるっていうのが。なるほど、やってみたいですか。パラレルで パラレルで使えるってのはね。はい、いいですよ。あと、これ反対向きになりますけど、これでやったら逆向きがいいですね。そんな感じ、そう向きで、あ、こんな感じですると、また違った刺激がありますね。いろんな手幅でやれるっていうのが。まあ、効くでしょ。効きますね。あと、どうですか、ディップスは。ディップスは、ちょっと足がこれ。いや、ちょっとやってみてください。それ取ればいいですけどね。はい。前傾させて、やっ。まあ、セーフティー取ればいいだけですけど、こんな風にですね、ディップスもできるという感じで。リップスラックもあったんですけどね、ちょっと処分したんで。まあ安定してるとこがいいですね、これね。はい、な感じでいいですわ。こうしよう。これで、スクワットもやりますから。あ、そうですね。あとベントローとかですね、はい、デッドもやりますからですね。ぜひ頑張ってください。はい、ありがとうございます。これマシーンの紹介でした。